はい、皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは、高橋みともです。ありがとうございたいと思います。あの日過ぎてあった大切な宝物は、ありがとうって言葉。右も左も見えず、ただ転がっていたというの僕を支えてくれた。どんなに頑張っても、川まりじやりの味ずっと立てあるよ。だけど、そんな時、ほんとほとんど勇気は食べたってことに気づいたんだ。僕は、僕にできることを一つ一つ始めてたなきゃ、森も空も砂も君の笑顔も守りたいから。溢れてる人に今少し見えた気がする。それが君が大好きだよ、君が笑顔が好きだよ、声がいってもんかな。人の女の中に小さい町でポツンとなる時だってあるよ。だけど何の居場所なんていつも探し出すんじゃなくて、今ありのままのその自分で作るんだ。僕はテクにできることを一つ一つ重ねてかなきゃ、森も空も砂も君の未来を残したいから。君は君の輝く色を一つ一つ見つけてほしい。僕は僕にしかないオリジナルの歌を歌うよ。生きているいるごいうことその姿を教えてくれた君にありがとう。ご視聴ありがとうございました。